ご視聴ありがとうございます。この動画は、1980年代のパソコン事情、8ビット戦争、16ビット戦争を通して、パソコンの歴史を楽しむ動画です。今回は、1980年初めのパソコン三強、シャープ、富士通、NEC の商品戦略を案内します。まずは、シャープの商品戦略。大衆向け入門パソコンには、X1 シリーズ、マニア向けパソコン、MZ80、ビジネス向けには、MZ2000、富士通の商品戦略は、マニア向けパソコンには、FM7、ビジネス向けパソコン、FM11、ビジネス向け高性能パソコン、FM16、FMR。最後に、NEC の商品戦略は、入門低価格パソコンには、PC6001、高性能パソコン、PC8801 ビジネス向けパソコン PC9801 こうしてみると各会社ごとに商品戦略に違いがあるんだよね。シャープは家電製品が得意なだけあって個人の大衆向けホビー向けパソコンに重点を置いた商品戦略だね。しかもX1 シリーズはテレビ事業部、MZ シリーズは電子機器事業部と開発部門が分かれていて、開発の資源集中ができるのか心配だね。富士通はもともと法人向けコンピューター開発が得意だから、パソコンマニア向けとビジネス向けパソコン中心の商品戦略だね。NEC はシャープと富士通の中間。入門用パソコン、高機能パソコン、ビジネス用パソコンの商品戦略。果たして、どこのメーカーが天下を取るのか。では、ここから、1981年の主なパソコンを紹介します。1981年4月、シャープ、MZ80 発売。シャープの MZ シリーズを市場に人気させたパソコンです。市場の人気を NEC の PC8001 と2分にしたベストセラーパソコン。1981年9月、NEC PC8801 発表。1980年代前半の人気を独占した。PC8801 シリーズの初代マシン。1981年9月、NEC PC6001 発表。NEC の入門パソコン。愛称はパピコン。1982年7月、シャープ、MZ2000M 発売。1982年10月、NEC、PC9801。
1997年に路線変更をして、DOSV パソコンの NX を発売するまで、15年間、NEC98 帝国を支えた。PC9801、シリーズ最初のマシンだよ。このパソコンをターゲットにした、ビジネスソフトが続々と発売され、特にワープロソフトは、i 規格の分泌、光電車のマイレター、管理工学研究所の松、表計算ソフトでは、マルチプランが人気、PC9801 の普及に大きく貢献したよ。1982年11月、富士通 FM7 発売。富士通の人気モデルで、1983年には PC1001M2 と、人気を二分していたよ。モトローラの CPU を採用していたので高速性能。グラフィックもこのクラスでは最高の 640×200 ドット。1982年11月、富士通 FM11 発売。1982年11月、シャープ X1 発売。高性能で、デザインもかっこよかったので、とても人気のあったパソコン。1982年11月、シャープ MZ700 シリーズ発売。次回は、1983年から、1985年に発売された、主なパソコンを案内します。